となっています。明日はこの時期としては高めの気温となりそうですが、温かいお鍋を食べて寒い季節を乗り切っていきましょう。以上、心も体も健やかに空気で答えを出す会社ダイキンの提供でお送りしました。明日はどんな空気が見られるかな、お楽しみに。こんばんは。時刻は20時30分を回りました。引き続きウェザーニュースライブ、ムーン檜山沙耶が担当いたします。よろしくお願いいたします。先ほど一部媒体の方にはダイキンプレゼンツやっぱり知ってますよね、ダイキン空気予報をご覧いただきました。日によって空気予報の内容が変化していきます。先ほどの研究員は江川さやね研究員でした。いや、とても初回とは思えないしっくりと来ていて、さすが先輩ですよね。馴染んでませんでしたか？もうぴったりですよね。さやねさん、やっぱり素敵な、ね、先輩です。あとはななさん、ゆきゆいちゃんですねともコメントありますけれども、あ、メガネかけてほしいです。確かに絶対似合いますよね。白衣似合ってましたし、いやー、メガネもきっと似合いになるんだろうなって思います。 SSR 研究員、ウルトラレアじゃないですか？ウルトラレアですよ。 UR じゃないですか？薬剤師、薬剤師、あ、確かに見えますね。理系感が増しますよね、白衣着ると。さやね研究員素敵でした。と保健室の先生、やっぱり理系ですかね、うん、いや、ぜひ皆さんも、まあ、あのイブニング担当するキャスターが本来お送りするんですけれども、もしかしたらね、まだまだレアなお姿が見られるかもしれませんので、ダイキン空気予報皆さんもチェックしてみてはいかがでしょうか。この後もウェザーニュースライブムーンとアベマでは毎日皆さんの生活をより良くする空気を予報していきます。